黒沢愛とは、地方競馬の北海道競馬めぐみたたに豊か、旧社所属の騎手である。勝負服の柄は赤、銅黒十字が好き、袖黒三本輪。茨城県白里町出身。血液型 A 型。身長135センチメートル、体重37キログラムは、中央、地方の騎手を含め現役最小。 地方競馬共用センター騎手家庭第86期生。高校生の時に競馬を好きになり、周囲に小柄な体型を活かして騎手になることを勧められ、地方競馬共用センターに入学する。2008年3月31日付で、地方競馬騎士免許を取得。同年4月29日第1回札幌競馬第1日目第1競争3歳条件未勝利戦6番。 人気リバースプレンダーで、初起乗。同年5月29日第1回旭川競馬、第2日目第3競争 D3 一組条件戦を2番、人気マスターブラスターで勝利し、26戦目で、初勝利。同期デビューの中では、最後の初勝利となった。2009年1月12日、第23回全日本新人王総派戦に優勝。 北海道競馬では6人目の優勝者。2012年8月30日、ハニーパイに起場して、リリーカップに優勝し、重賞初優勝。地方通算成績は1388戦85勝2着111回3着118回、勝率6.1%、連帯率 14.1%2013 年地方。 通算100勝達成2014年通算成績2180134勝86期騎士候補生それの1、赤道広のレッドビュー平成19年度第4回長教師、騎手免許試験新記号各社発表地方、競馬情報サイト日本最小ジョッキー、黒沢愛と騎手が初勝利ダッシュ NETKEIBA.com 北海道競馬のルーキー、黒沢愛と、 ダービーウィーク特設ブログ全日本、新人王総破戦、オッズパーク日本最小ジョッキー、黒沢愛都騎手が、新人王にダッシュ NETKEIBA.com 乗り換わりのハニーパイが、重賞初、制覇、リリーカップダッシュ NETKEIBA.com。ありがとうございます。